はい、というわけで今日なんですけど、なんかイベントというか来てますね。サバイバーチーム成立記念日セール。サバイバーチームが成立した記念日なんだ、今日は。ふーん。バン。知らなかったな。そうなんだ。おめでとうございます。はい、おめでとうございます。というわけで、なんかね、いろいろね、買ってくださいっていうね。パパ活女子みたいなことしてるんで、今日はね、ちょっと買っていこうと思います。せっかくなんでね。このセール品なんですけど、かなり神イベなんですよ、僕的には。これ見て。エピックパーツセレクトパック。これやばくない？あ、で、その前にちょっと見てほしいんだけどさ。今これ、俺の個数。これ。エクセレントパーツセレクトパックとエピックパーツセレクトパック。4個ずつあるんですよ。ちょ、こちらの画像をご覧ください。はい、魚を14トン釣りました。14トンつって、主みたいにいいんじゃん。主、魚王ってやつ。主で交換できる商品全部交換したんで、多分30何匹主釣りました。で、開催日のうち1日かな、逃したけど1位よね。あとは全部1位行きました。夜中の1時まで起きてました。というわけで4つずつ貯めてるんですけど、まあ、今回もこれもね、もちろん2個買います。はい、一応これ言っといた方がいいよね。リセット薬、なんかこのリセット薬が来るっていうことはよ、今後さ、なんか来そうじゃない、スポンジボブのキャラクターだからリセット来ましたねみたいな、あの時フラグでしたねみたいな、なんかなりそうじゃない。期待して、ちょっと買っとこうと思います。で、この次の1500円のやつ、これはね、もうエクセレントパーツだから僕あるんで、まあ1500円ってこと言っちゃいましょう、これね。はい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 。まあ、そんな安いもんじゃございやせんと。ございやせんけども、ちょっと欲しいものがあるんで、あー、ちょっと待て、これ違うな。混沌の剣とのね、その、親和性というか相性というか、それがいいのがマグネットダーツなんですよね、ブーメラン。というわけで次も1個か、販売1個なんで買っとこうと思います。多分みんなあれだよね、パーツに対してそこまで気回ってるかわかんないけど、多分みんな軍備の方だよね。軍備系欲しいな。ディフェンサー、そうそうそう、これ。もう通常のチャプターではさ、絶対必須、ディフェンサー。ガーディアン、もうこれ必要なんで、これをね、ちょっと赤にするか、マグネットダーツを赤にするか、テックパーツの、それをね、ちょっとずっと考えてるんですよね。まあ、ぶっちゃけドローンだったら今日今できちゃうんですよ、作れるんですけど、なんかドローン作ったところでさ、何名かの配信者の方がもうドローン作ってるんで、なんかもうみんなドローン飽きてるっしょ。飽きてんじゃねえかなと思ってさ、まあ、これいりませんね、次の3000のやつ。これさすがいらないですね。次の7000のやつが、これね、2個売ってるんで、これはもちろん買えますわ。で、ちなみにさ、その魚14トン釣った時にさ、めちゃくちゃジェム使ったのよ、めちゃくちゃ。本当にジェム使っちゃって、これ見て。あ、いや、これ結構今2万7000ぐらい溜まってきたけど、9000ジェムまで落ちたのよ。やばないそれ。なんか10万以上普通にあったのよ、ずっと。なのにさ、9万ぐらい使ったのかな、ジェム。ジェム溶かしながらさ、餌買ってさ、バンバン釣ってたのに、一切動画にしませんでした。さあ、お買い上げ。まあ、買い占めはしない。もうね、ほんとね、こんなのキリがないから、毎回イベント来て、終わったらイベント来てみたいな、キリがないから、まあ、買い占めはしないですけど、こんな感じ。いや、66はやばいよね。いかにもなんか、今にも赤できちゃいそうなイメージありますけど。さあ、これは、ロケットとそうか。いやー、ちょっとね、今ね、考えどころっすね、これはね。で、ぶっちゃけ、今すぐ赤作れるやつ。これいけますね。ペアホイッスルショットみたいな。これはね、すぐいけますね。どうしようかなー。もしくは、これ。これもいけますね。速攻いけます。強雷バッテリー専属で、電波の広がる距離が2倍。そんな強いのかなー。わからない。あと、これも多分いけるね。量子ボールの赤。あと、これドローンもいけちゃいます。赤に、速攻赤でいきますね。いやー、ちょっと悩ましいとこですね。これも赤いけるかな。ダンベル、専属。なんとかより軽い。なんだこれ。なんて書いてあるのこれ。ダンベルがスピンしながら飛ぶ。いや、これもいけるけど、どうしようかな。間違いなく相性で考えると、これですよね。コンダクションエイド。なんのこっちゃってことなんだよ。ブーメラン。マグネットアーツの間に、アーク放電が発生する。これめちゃくちゃ強そうじゃないこれ。2個のさ、ブーメランみたいなやつがさ、ぐるんぐるん回りながら、そこの間に、電気みたいな、ビーっとさ、電気を通してくれるんだったら、めちゃくちゃ強くないこれ。これ多分みんな誰も使ってないと思うんだよ。ブーメランなんてね。ただ、化けると思うんだよね。これで。赤になって化けるものってたまにあって。これ赤になって化けそうだなと思って。しかもさ、混沌の剣とのイボルブの相性が抜群だから、これ間違いなくこれ入れた方が強いんだ。ただ、今すぐはこれは作れない。素材が多分足りない。エピック6のエクセント6なんで、多分ね、素材が足んないんですよね。で、あとはこれですよね。ディフェンサー、ガーディアンね。これがめちゃくちゃ欲しいんだよな。でも実際どうなんだろう。通常チャプターでは、間違いなく、めちゃくちゃ強い。マッセ反響だからほぼ意味ないんだけど、他のチャプターであれば全然もう、あれば相当強いみたいな。
ディフェンサーの攻撃範囲の増減を繰り返す。どうなんだろう。増減繰り返すよりマグネットの方がいいのかな。これちょっと今ね迷ってんだよね。混沌の剣がどこまで続くか分かんないから、フナイとか混沌の剣だと絶対ガーディアン必要じゃん。だからその辺でやっぱガーディアン欲しいのかなっていう感じもするんだよな。ガーディアンどうしようかな。まあ一旦さ多分できないと思うんだけど、いやでもちょっとねマグネットアーツとガーディアンちょっと悩んでるのでどうしようかな。でもディフェンサーのが使うかな。結局ボス性能的には別にどれもこれも変わんないんだけど、そもそも混沌の剣ってめちゃくちゃ強くて、まあドローンなんかなくても全然普通に単品の剣だけでいけちゃうから、別にボス性能はそこまで考えてないんだ。どっちかというと通常チャプターの今後ね来る200以降のチャプターのなんかそこの雑魚戦をどう切り抜けるか、混沌の剣で、まあそれだけしか考えてないので、まあそれを言うんであればディフェンサーなのかな。だからマグネットアーツも相当強いと思うんだよね。その辺はちょっと皆さんに聞きたいっすね。まあ一旦ちょっとできるかできないか分かんないですけど、ディフェンサー全部っぱしましょうか。いきますよいきますよ。これディフェンサードローンならマックスにできるのにディフェンサーいきますよ。俺は YouTuber として、YouTuber として間違いなくこっちの道にたどる。ブーメランのがいいか、どっちのがいいんだ。いやディフェンサーだこれは。もういきましょう。おっしゃー来たーディフェンサー。いやもう男はね一度行くと決めたらね行かなくてはいけない。もうディフェンサー全部っぱできます。これでできなかったら、まあアカンできなかったら残念ということでいいよ頼む行ってくれ。合成一発いっちゃいますんで。これいけそうじゃないの、こんだけあれば。さすがになんかすげえ映像のなんかパワー感がすごいけど、いきます。はい頼む赤。うわーまあやっぱりまず分かってたけども、おっとちょっと待って、これあとエピック2枚。これあとエクセレント1枚でいけるよね。赤にちょっと待って、これでしょ1でしょ2の3。いやいけるって。え、これいけるぞ今回。え、どうするどうする、どうだい会議。はい会議です。こっからエクセレントの1枚欲しいんですけど、選べるの、選べるのない、選べるの、選ばしてくんない誰か。ここか。一旦ちょっとまあジェムを買うみたいな感覚でいってみようか。ディフェンサー来い、ディフェンサー頼む頼む、ディフェンサー。あー来るわけない。ちょっと待って、これどうするかどうするかどうするか。一旦ちょっとジェムを買う感覚でこれいってみようか。これねこれね、いきます。12枚あるからね。頼むディフェンサー、エクセレントのディフェンサー来い。エクセレント、エクセレントディフェンサー。どこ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 にもない。お前ふざけんなって。いやランダム違うんだよな。一旦これ最後に買ってく、これこれか最後に買ってみるか。ディフェンサー頼む、ディフェンサー、ディフェンサー来い、カモン。いや違うって、ドローンじゃないから。あーとこれはちょっと高あ買ってるわ買ってたわ。ディフェンダーあと1枚でいいんだけど、どうする、こっからどうする。なんかパーツねえのか、パーツ、パーツが売ってるところがない、パーツがない、パーツがない。あこれワンチャン、これでワンチャンパーツ、ディフェンダーない、ディフェンダー。いやちょっと待って、これオッケーオッケー、こしょこしょ、ミッションこれクリアしてって。いや出てこないな、出てこない、出てこないな、ちょっと待って、いやもう出てこない、出てこないな、出てこない、ないんだよな、ちょ惜しいんだよな。ディフェンダーではガーディアン、ガーディアン、ガーディアン、ちょっと出てこねえな。ガーディアンが出てこねえんだよな。これすんごいくない、このチケットで前後クリアしていくって。バン、あ、来ねえわ。これあとなんか柵ない、柵、柵ないか、柵が。あとエクセレント1枚だけなんだけどな、なんとかならんかな。エクセレント1枚だけ、なんともならんなこれ。いやちょっと待って、俺にはねこれがある。シャキーンセレント、これ絶対やってはいけないというこの豪華プレゼントのこのイベント参戦しましょう。頼むディフェンサー頼む、来い。いや違うんだ、お前じゃない、お前じゃないんだよな、お前じゃない感がすごいんだよ。無料は美味しい、無料はありがとうまであるんだけど、エクセレントのパーツがちょっといただきたいだけなんですけど。私ちょ待って、パーツねえじゃねえか次。いやこれあかんわ、これこれずっと無限にあるやつでしょこれ。あかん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 。いやーこれは次回かな、エクセレントパーツないから。ここまで来て全て使い果たしたわ。ちょっと待って、あとさエクセレント1枚あればさ赤装備できんのに。あれちょっと待ってよ、ちょっと待って、一回合成させていただいて。おおいやそのおおとかいいんだけどさ、エクセレント1枚じゃなくね、3枚
持ち越しっすねこれはね、さすがに。まあ楽しみが増えたということで、もう我慢しましょう。もうやれることはやった。もう何枚出たかわからんわ今。まあ一回デイリーチャレンジで終わりましょうか。どっこいしょ。やっぱ今ねガーディアンとマグネットアーツとかの使用率がねめちゃくちゃ高くなるんですよね、やっぱ混沌の剣使ってると。あとはそうだな、エナジーキューブもほとんど必須のサブスキルなんで、レーザー発信機とかもすごくね使い勝手がいいんですけど、いやーまあディフェンサー今日いけないか、まあどうしようかな。最近ね逆に混沌の剣使うようになってからドローンをあんま使わなくなってきた。って言いながらドローン取る、しっかりドローン取っていくと一つさあれがあるんだけどさ、いつになったらさあれ来んの、スポンジボブ。絶対あれだろ、ダメになったろあれおい運営さん、普通にしれっと黙ってるけど、スポンジボブダメになったろ絶対。だって間もなく登場って書いてあったよ、なんかチラシみたいなさ広告のやつに。間もなくとはちょっとスポンジボブ待ち遠しくで待ってる方はちょっとコメント欄でさ怒りを綴ってください。いやふざけんなよ、スポンジボブ来ねえじゃねえかよ。コラボできるのは確定してから、告知してください。あれかお前、お前小学生の時にさ遠足行くのが楽しみすぎて熱出しちゃったお前子かお前。いやでもちょっとねスポンジボブに関してはまだ可能性は秘めてるからてかあれからさ運営さん何も言ってないよね、スポンジボブの話何も言わずに、なんかどんどんなんか新しいイベント来ましたでなんかちょっと書き消そうとしてないな逆に、スポンジボブのなんかことをさ忘れさせようとしてません。でもそんな意図を感じるけど、これ強すぎだよな混沌の剣。なんだこの溶け方的な。さあさあドローンをしっかりと進化していってさらなるボスをね弱体化させましょう。混沌の剣マジで強いよな。あれでしょ、なんかさあれ強くなったなと思ったら真鍮効果でさ、破壊の力真鍮効果でめっちゃ強くなったのかなと思いきやさ弱いらしいねあれね。なんかあの赤装備が弱体化なんかしたみたいな。で今ライトチェイサー使ってる人多いんでしょ。混沌の剣っていう選択肢はないんかい君たちちょっと寂しいっすよ。さあラスボス、これであれ発動させて、あちょ硬くねえかラスボス、硬くねえ、なんかあれ混沌の剣弱いあれちょっと待って硬くねえかこれ。いやここでデイリーチャレンジで1回でもしのちょっとかっこ悪いんでちょ死にたくない。まあいけるかオッケーオッケー。やっぱ混沌の剣強いわ。ドローンの破壊者が強いんだか知んないけどさ、まあ楽勝だったわ。はい、まあ、こんな感じで近々間違いなくガーディアン赤装備にするんでちょっと待ちいただければなと思います。はい、一切ガーディアン出やらんな俺。次の動画でお会いしましょう。ブー。俺に任せとけ、はるパパに任せとけ、文句があるなら俺に言え、くだらないライブは僕から割って流しとけ、最高にクールな時間の始まり。On the country, hologram lights, stage, move away.